敵のヘリは軍が兵員輸送に使用している強襲輸送ヘリだ。このヘリと対空砲が自治区上空を睨んでいる限り、軍は増援を出すことができん。少佐と馬頭は速やかにこれを制圧。カーゴベイの中に搭載可能な兵器は？アームスーツなら4体まで積み込め。以前うちが狙撃システムの実験で使用したものにはあれだけのスペックはなかったはずだが。外部からの制圧は？内部からの優先接続以外無理だな。乗り込むしかないな。困ったもの持ち出してきたわね。あいつが頭の上で頑張ってる限り地下工場には潜りようがねえぞ。私がおとりになる。少佐が？入り口の周りにいいものがある。対空砲か。私があのヘリを引きつける。バト、その間に対空砲への侵入コードを手に入れて。わかった。侵入コードを手に入れたら連絡する。少佐、信じてもいいよな。信じる？いや、なんでもねえ。行くぜ。オッケー。はい。おわー、やばい。くそ、挨拶ぐらいさせてくれ。はい、どうも、トワイスです。今回も攻殻機動隊スタンダーロンコンプレックスやっていきたいと思います。今回は下の馬頭と連携しながら、私は元子を操作してあの鬼ヤンマを対空砲を使って止めるっていう役割をやっていくステージ、8 ステージ9か、立ちこまがステージ8ですね。で、まあこのマシンガンをうまくかわしつつも先に進んでいくんですけれども、これがなかなか難しいですね。ノーダメージ縛りとかだったら多分この辺で済むんじゃないかなっていうぐらいの感じなのでではやっていきたいと思います。どうしようかな。向こうに行った時に行こうかな。はい、マイクロマシン米の主な納品先が判明しました。新居浜の高級料亭クレタケ、それと議事堂の議員食堂の2カ所で過去3年にわたり納品されています。政治家連中の腹を満たすんだ。相当うまい米なんだろうよ。な、くそ、ワンダメ。あの向こう何かあったかな。なんかあった気がする。はい、外れ。よいしょ。危ない。課長、軍に動きがあります。情報部の攻殻対象者が動き出しました。追跡します。合格対象者のものと思われる匿名の口座が随分と膨らんでますね。まああれですね、せこいとは言うまいね。正直この辺から勝てばよかろうなのだしないとだいぶきつい感じになってますので。さて、どうすんだったかな。確かどっかで分かれ道になってるんですよね。で、間違った方に進んじゃうと今度対空砲で弱らせる前に鬼ヤンマとの戦いになってしまうので、まあ、万全な状態よりは対空砲を使ってちゃんと弱らせてから戦った方が、まあ勝率は上がるので、僕は安全策を取りたいと思うんですけれども。ああ、そっか、ここ一旦降りるのか。いた、この野郎。
でしょう。よいしょ。課長、不安を持ち込んだマイクロマシン前から細胞自殺プログラムのウイルスコードを確認しました。あの米はウイルスが仕込まれた汚染米です。ワクチンは？検証を含めて30時間は必要です。ウイルスのソースコードがあったとしても16時間はかかります。潜在的な人質を握られているということは、さあさあ気づくのが遅くは、クソ高低差が、よいしょ、はい、オッケー。あれどこが分かれ道だっけな。うん、ダメだ、すごく忘れているこのステージ。よいしょ。農水省で新しい脅迫メールが確認された。奴らの要求は、国が東北自治区を独立国家として認知し、マイクロマシン米の権利を自治区に帰属させることにある。期限は24時間。要求が受け入れられない場合、汚染米を摂取した人間の細胞自殺プログラムが発動することになる。調査、20時間以内に汚染米の構造記録をできるだけ多く集めて、あとはこちらで何とかする。わかった。あ、しまった、通信の途中で切っちゃいました。申し訳ありません。あと分かれ道こっちのマップからですね。よし、いないいない、どっちだったかな、こっちじゃなかった、あーどっちだっけな、こっちが、おう、少佐、待たせたな。確認した、制御コードをこちらに回せ。ってことは、こっちが正解ルートか。誰かいたっけかな。いないね。よし、オッケー。じゃあ何かあったっけかな。ないか。なんか落ちてたらいいんだけど、何も落ちてないか。オッケー。じゃあやっていきましょう。これが対空砲の制御ポイントですね。馬頭さんが制御コードを送ってくれたんで、じゃあ行きましょう。対空砲制御端末マニュアル操作に移行します。これはですね、まあ上を向くとこのように鬼ヤンマがいますんで、ロックオン獅子台撃つと、でまあ確か一定ダメージを与えると向こうが攻撃してきてこっちが破壊されますんで、まあとりあえずロックオンしたら撃つを繰り返すだけで OK です。はい、向こうからも攻撃されてますね。いい感じですね。これじゃあ一気で十分じゃないかな。まあこうやって弱らせておけば、いざこの後楽になりますんで、あいつと戦うときにね。まあある意味これが第二ボス戦といったところでしょうか。うん、いいね、この調子ならスムーズにいけそうです。
対空砲何発入ってるんだ。すごいな。であいつもしぶといね。はい、一機目破壊、二機目いきましょう。はい、マニュアル操作。まあこの調子で撃てるところがなくなるまで攻撃しまくってですね、まあどっちにしろ一定ダメージを与えるとここにある対空砲は全部あいつに破壊されますんで、まあそれまでね、あの撃ちまくるっていうのもいいと思います。ああ、ロックオンできない。うわー、やばい、破壊される。弾速が遅いからやっぱりロックオンしないとダメですね、これ。なんだろうこの作業は。お、ロックオンできるところがなくなりましたね。これであいつのまあダメージというか削りは終わりということで、もう当たらない位置に行っちゃいましたね。というわけで、じゃあ、はい、対空砲がどんどん破壊されていってます。まあこの調子でね、別に自分で破壊したっていいし。はい、終わりで、この後鬼ヤンマはこの対空砲を全部破壊しますね。一応アクセスしようかな。あ、これまだ破壊されてないよ。あ、でもロックオンできないからどっちにしろ攻撃できない。はい、終わり。あ、これでもう対空砲はラスト一つ。まあすぐ破壊されることでしょう。はい、終わり。対空砲がやられたぞ。手持ちの武器なんかで相手してたんじゃ日が暮れちまう。私が乗り込んで中から奴を破壊する。無茶するんじゃねえ。はい、というわけでですね、もう少佐があの鬼ヤンマの中に乗り込んで止めるしかなさそうです。というわけで上の方に待機してる鬼ヤンマのところまで行きましょう。途中敵も出てきますんでね、まあ気をつけながら行きたいところです。さて、ここがまあ緊張のボス戦ですね、私にとっては。よし、武器はナイフが2本のみ今のところは。行きましょう。よし。うわ、煙で見えない。というか遠すぎて当たらない。うわっと、これがきつい。ああ、くそ、あいつ邪魔だな。あー、くそ、届かないな、こりゃ仕方ない、あいつを倒します。で、グレネードランチャーがあるんで素直にこれに変えていきましょうか。よいしょ。あ、これは倒しましたね。まずですね、あそこにマーカーが出たら中に敵がいるんですよ。なのでこのハッチの中にうまくグレネードランチャーを入れ込んでいくような形で、あの中から撃ってくる敵兵士を倒すっていうのがまず最初にやることです。
あーくそ、まだグレネードの弾残ってたはず。よし、さあ行きましょう。はい、オッケー、ここまではいいでしょう。私が心配してるのはこの後のことです。この後ですね、あれに乗り込まなきゃいけません。この辺からかな。行きますよ、せーの、よいしょ。はい、オッケー。まだだ、まだ情報が抜き終わってない。急げ。レベル5の障壁を突破、ダウンロードする。名前呼ばないでくれない？心配させやがって。そんなことよりてめえの命を大事にしろよ。今度からそうするわ。本番はこれからよ。はい、ではご視聴ありがとうございました。失礼します。